ミクニッツラジオ、イエーイ。こんにちは、ミクニマリコです。こんにちは、ほぼ日のみちこです。こんにちは、ほぼ日の渋谷です。はい、このラジオはニットデザイナーのミクニマリコさんと我々ほぼ日ミクニッツチームのメンバーが毎週気ままにおしゃべりしたり、リスナーの皆さんとお便りを通して交流したりする番組です。はい、毎週金曜日に新作を配信していきますので、編み物や移動中のお供にお聞きいただけたら嬉しいです、うん、ということで始まりました。はい、はい、今週の背景はこんな青い、はい、美しい、はい、これはサンシャイン水族館ですか？そう、サンシャイン水族館池袋の水族館に行った時の、うん、はい、なんかテラスみたいなところがあるんですよね。外に出られるテラスみたいなところがあって、うん、そこに屋外にペンギンたちの憩いの、うん、場みたいなのがあって、かわいい。その中にペンギンが泳げるトンネルみたいになってる水槽があって、この下からねペンギンが上をシューって泳いでいくのを見れるっていうエリアがあるんですよ。たまらないですね。そう、たまらない。あの、信じられないぐらい早いの。シュッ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 ってどんどんペンギンが空を飛んでいくように、あ、見たい。そう、高層ビルの上をシューってかっこいいすごいなっていう、都市型の水族館ならでは。本当ですね。これは下から見てる絵なのね。そうなんです。トンネル状になってる水槽の下から私は撮っていて、うん、上をペンギンがシャー、なるほど、泳いでいくんです。すごいですよ ね、 渦潮のようになっています。もうジャブジャブといいですね。ペンギンはここがどこか分かってんのかね。ねえ、うん、もうここが私たちの家だと、うん、我が物顔で、はい、すごい結構たくさんいました、うん、そうなんですね。はい、なんかサンシャイン水族館って結構レトロなイメージがあったんですけど、今こんなに、そう、すっごい綺麗になってました。っていう、すごい。多分結構改装されてまだ、はい、日が浅いというか、めちゃくちゃ綺麗でした。あ、行ってみたい。おすすめです。家族4人で、あ、はい、家族4人で行ってきました、うんうん、大騒ぎでしたけど娘さんたちどう言ってました、これ見て。なんか意外に、うん、やっぱ上を飛んでいくペンギンには興味を示さず、うん、なんか隣でやってたアシカショーに夢中になってました。あ、アシカさん。帰ってきてからアシカショーを真似してました、はい、え、かわいいここにボール乗せてとか言われて、おでこのとこにボールを乗せて、あ、すごいみたいなショーを家でやりました。アシカ役なんですね。そっちみたいなそんな感じです。はい、だいぶ寒くなってきましたけど、今日はなんかお二人と秋冬のおしゃれの話がしたいなと思っています。そう、でなんか私から口火を切るとですね、うんうん、私はあの秋冬になると結構ブーツとか、うんうん、なんでしょう、足首が隠れる靴が好きになりまして、はい、あの今日持ってきた画像も私の私物のブーツなんですけれども、かっこいい、これとか、はい、あとはこういうなんかサイドゴアのブーツの他にはあのマーチンだったりとか、うん、あのコンバースのハイカットのものとか、なんでしょう、あんまり長いものだとちょっと足が重くて疲れてしまったり、割と自分の持ってる服に合わないものが多いので、こういうショート丈のブーツを何足か持って履き回してます。これかっこいい、いいですね、はい、ね、いいね、いいね。そう、なんかブーツに合わせてちょっとパンツの裾をロールアップして短めに履くのとかもパンクっぽくって好きで、なんかそういうのって秋冬ならではの楽しみだなと思って、確かに、ね、今そう収録10月の頭なんですけど、これからそういう格好いっぱいできるのが楽しみでワクワクしてます。そうだよね、タイツとか履けるのも嬉しくなるよね、はい、そうですよ ね、 ね、 ね、タイツね、タイツ。みくにさんも結構タイツとかお好きなイメージがあるんです。秋冬なんか今年着たいものあります？あ、そうですね、うん、タイツね、タイツはね、うん、あのデパートがいいって最近思ってます。本当ですか、うん、デパートの靴下売り場のタイツは、はい、うん、やっぱりそのちょっと違うなと。ちょっと違いますよね。わかりますか、みちこさん。わかります。そうなんですね。わ、去年の終わりぐらいにみくにさんにそう言われて、はい、去年も言ってたんだ私
でまんまと私はそのまま、うん、あの買いに行き、はい、なんかねピエールマントゥとかそういうやつですよね。そうまあ高いけど、うん、高いけどやっぱり楽しみがあるよね、うん、あの感じ繊細だったりしてね、うん、そうなんですね、うん、長持ちしますね、うん、長持ちします。そうなんですね、うん、そうなのよね。そうタイツってあの結構なんだろう消耗品だと思っていてそのピーとか伝染しちゃうのが怖くていつも手頃なものばっかり選んでたんですけどやっぱりいいものは長持ちするんですね。するあとやっぱり大事に使おうと思うっていうこともあるかな、ね、これいくらだったっていうのが分かってるからね。確かに確かに確かに、うんうんうん、大事に履こうって、うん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 、そういくらっていうことで言うと話題は変わるんだけど、はい、夏に古着屋に行って、うん私の大好物とも言えるカシミヤのカーディガンを発見したんですよ、3枚3枚、うんうんうん、で私の頭の中ではそれはだいたいまあ1万前後だろうな高くても2万だろうなと思って試着して全部可愛かったので値段を 見ずにこう持てたわけですよレジに、はい、そしたらなんと14万円だったんです、3点で1着じゃ5万弱ぐらい、うんそんな均等に分かれる感じでもなかったんだけど、うん、1枚多分ね8万円ぐらいのやつがそういう子が混じっていたのですよ。なるほど。でまあ一瞬あって思ったんだけど、はい、だからって買わないっていうわけでもないよなと思って。かっこいい。いやなんだろうその、うんやっぱりね、はい、今なかなか出会えなくなったじゃないですかちょっと凝った感じのカシミヤのカーディガン刺繍とかついてるやつが、はいうんうんからね、まあそれはずっと着ることにして、うん、よしとして買いました。はい、いや素敵なお買い物だと思います。一瞬で判断したんです ねでも本当に古着ってなかなか一期一会だから、ね、うんヴィンテージのものが少なくなったからね。そうですよね。なんかこの先どんどん減っていくんだろうなって予感がしてます。あの単純にその年月が長くなるほどに昔のものほどなんかなくなっていくじゃないですか、うん、そうですね、うん、ヴィンテージの定義がもう変わってきてますからね。90年代とかもそうですね。そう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 。そっか。そうなんですよね。60年代70年代のものとかってまあもう60年50年経ってるので、うん、まあ減っていく一方だから買いだと思います。気に入ったヴィンテージ見つけた時は。そうですね、はいはい、うん、今度見せてください。ぜひ、はいはい、着てきます。ぜひぜひ楽しみにしてます。ありがとうございます。みちこさんは、うん、秋冬のおしゃれですよね。今日なんかあのぐっと気温やっぱ下がって、うん、今年というかこの秋初めてコートというかまあ上着、うん、着てきたんですけどやっぱそういうので嬉しくなりますよね。ちょっとね。わかります。そうだね、うんうん、みっちゃんどっちかというと暑がりだったもんね。あ、そうなんですよ。私すごい暑がりで、うん、なんかなんだったら冬もコートをセーターで歩いてたりするよね。そうなんです。セーターで歩いたりしてます、うん、なんか手編みのセーターとかだともうコートいらないなって思っちゃう派。あ、それは寒さに強い。そうなんです。だから特別なんですよねやっぱコート着れる時って。あ、そうだね。そっか。じゃあ上着着るってすごいなんかおしゃれしてる気分にそれだけでなってます。なるほど、うん、すごい。もう三者三様のいろんなおしゃれがありますね、うんうんうん、なんかモル楽しみがあるよね寒くなってくると。わかります。スカーフでも帽子でもブローチでもなんでもね、うんうんうん、コテコテと、はい、うんうんうん、いっぱい好きなものを着込んで、うん、重ね着の醍醐味ですね。本当ですね。いい季節になってきました、ねね、皆さんもぜひぜひ日々のおしゃれを楽しんでいただけたらと思います。はい、はい、では2年目となったミクニツラジオなんですけれども、はい、今年はあのテーマメールを募集しております。はい、はい、現在募集しているテーマはこちらです、うん、はい、一つ目が私の編み物のお供、うん、編み物をする時間に聞く音楽や飲み物、うん、あなたの編み物のお供を教えてください。はい、はい、二つ目がミクニさんの本を読んだよ。新潮社文化出版局ほぼ日からも出版されてますがそんな三国さんの本を読んだよという感想を教えてください、うん、どの三国さんの本でも感想をお待ちしてます。はい、3つ目が編み物にまつわる恋バナ特集。自分の好きな人に編んだ作品の思い出はありませんか。あなたの恋バナを聞かせてください。はい、4つ目が編み物にまつわるしょっぱい思い出。ついつい夢中になって時間を忘れてしまう編み物。
ああやってしまったなんていう思い出ぜひ聞かせてください。はい、最後が普通のお便り、いわゆる普通お便りです。編み物に関係あってもなくてもあなたの近況や思い出、番組の感想など何でも結構です。自由に送ってください。はい、すべての、メールを件名をみくにつラジオとしてポストマンアットマーク 1101.com まで送ってください。はい、じゃあ今日はこの中からちょっと仮にまあこんな感じかなという話をしようかなと思うんですけれども、はい、はい、今日は編み物にまつわるしょっぱい思い出の話をちょこっと。あ、何ですか、しょっぱい、あります、ありますとも。私はなんか、うん、あの一番初めに三國さんの作品を編んだのが、はい、ミトンだったんですが、うんうん、編み物小物の可愛い編み込みのミトンを編ませていただいたんですが、はい、うん、すごい頑張って編んで、はい、うん、でもう一個編まなきゃいけない、手は2本あるから辛いって思いながらも、はい、2個目を編んだらなんと両方とも右手だったっていう思い出があります。あ、私もそれ何度もやったことありますよ。でも商売で作ってた時は、まあ、その分もう片っぽを2つ作ればいいっていう、ポジティブ。さすがさすが、これはプロの意見ですね、はい、いやみんな通る道な気がします。それ、ね、あれ本当にショックなんですよ。親指の位置までね、ほどかないといけないんだよね。そうなると、そうですよね、こんなに手はあるのに、こんな下まで解くんだみたいな。それって完成した後に気づいたんですか？もう割とあの三角の減らし目ぐらいのあたりで、うん、あれと思って、うん、もしかしてもしかしてこれ両方同じ方の手。それもむちゃくちゃ複雑なやつだったよね、あれ。そうでした、そう、単純な繰り返しじゃなくて一面で一個の柄みたいな、そうノルディック柄の凝ったやつでしたよね。そうだったんです。あ、それは大変ね。手のひらと甲が同じ柄とかだったらね、よかったんですけど、ね、そういうわけにも、うん、残念ながらそうです、ね、いかず。東京とかだったらよかったんですけどね。そうだね、うん、確かに確かに、あれは多分どっちでも大丈夫な、うんうん、気にせず編んで、うん、最後に指をねちゃんとつければいい、うんうん、はい、そういうこと、編み物はね結構ありますよね。ありますね。私ミトンであのしょっぱい思い出といえば、あの片方編むときってまだ手が慣れてないんですけど、もう片方編むときってちょっと手が慣れてきてるから、うんうんうん、あの両手でうまさが違うみたいなこととか結構あります。大きさが変わることってあるみたいです。ありますね、大きさ全然変わります。わ、はい、かります、うん、右手だけ最初に編んでるからすっごい大きかったり不格好だったりとかみたいなことありました、うんうんうん、あるあるある、うん、ね、すごいなんか編んだ時はハーって思うんですけど、うん、今となってはまあそれ込みのね、ね、可愛さですよね、やっぱり ね、その時しか編めないからやっぱり、はい、うん、だと思う。皆さんもそういうメールを送っていただいて、ちょっとそのしょっぱい思い出浄化してほしいです ね、消化していきましょう、ここで、はい、みんなでね分かち合っていきましょう。はい、ではそんな感じでお気軽にメールを寄せいただけたら嬉しいです。お待ちしてます。お待ちしてま す。はい、じゃあみくにつラジオ、そろそろ今週もエンディングのお時間です。みくにさん、いかがでしたか？そうですね、秋ですね。秋ですね、本当果物も美味しいし、ね、食べ物も何でも美味しいしって感じですよ ね。これが放送されてる頃はますます秋も深まって、きっとちょっと冬のごちそうも美味しくなったりとか、うんうん、寒いなんか朝の空気が気持ちよくなってきたりとかますますしてるのかなと、うん、そうだね、今日 ね、サッシを開けた時すごい外がいい匂いだった。あ、秋って独特の匂いするよね、うん、なんかちょっと焦げたような匂いっていうか、うんうん、新鮮ないい匂いでした、空気が。ありがとうございます、ね、それではまた来週みくにつラジオでお会いしましょう。たくさんのお便りをお待ちしています。良い週末をお過ごしくださいね。さよなら。さよなら。